こんにちは、みなみです。こんにちは、なつきです。はい、今日は、はい、思い出の冬休みのエピソードイエーイ、始めてみた。イエーイ、イエーイ。またね、インスタグラムで募集しましたので、今日はママいないんですけど、私たち二人でめちゃくちゃ喋りたいと思います。イエーイ。それでは、スタート。私たち冬休みって言っても、去年はまず家でポテチ食ってアニメ見てて、去年何してたの？呪術廻戦引きこもってたよね。引きこもってた。なんかさ、ネーネの部屋にテレビを置いてアニメが見れるようになって、うん、呪術廻戦にハマってて、確か電気消しながら見てて、お菓子食べない、ポテチとかなんか食べて、2個食いしながら食べてた、うん、覚えてないな。冬休みとか結構短いじゃん。うん、だからさ、何してたんだろうね。でもめっちゃ昔は雪降ったよね。うん、で歩いてあのスーパー行ってた。で私がなんか見つけたみたいな。楽しかったよね、あれ。じゃあ皆さんの行きますね。クリスマスにイルミと映画行きました。おっと、誰と誰と誰とねえ、誰と私たちクリスマスは寝てました。絶対違う。何してたっけ、クリスマス。撮影して、撮影して夜寝てた。そうだよ、マルトプーと私とミミでリビングで寝てた。そう、二人でクスカクスカ。そう、クリスマスの夜だというのに。でもイブは私友達と遊びました、うん、私も遊びました。日本と遊んだの。私たち友達と遊んでました、イブは。はい、え、待って、その下に彼氏といるみたいあるんだけど、彼氏いない。はいはい、友達と双子行動しユニバに行ったこと、いつも見てます、大好きです、ありがとうございます。え、いいの、いいな、羨ましい。ユニバーサルスタジオジャパン。もうね、ユニバなんていつ行った、最後小4、あのザーザーブリーム。そうなんですよ、初めてのユニバでお泊まりもしたのに、まさかのもう嵐。凍え死ぬぐらいに寒い時に2時間ぶっ通して TikTok。 どこで TikTok で、まあ、いいよね、うん、雪とか降ってたら撮りたくなるよね。最高。なんかコスプレいいよね。コスプレね、うん、かわいい。あの山梨でコスプレして出かけるとちょっと浮くんだよね。え、でもいる、うん、いた、あの、うん、ハロウィンとかいた。ハロウィンはいっぱいいたらしいね。から私たちはやればよかったって後悔するよね、うん、ちょっとでもなんか違う、いないと思ったんだよね。そう、ちょっと仮装、ちょっとメイクしてプリ取りに来てるかと思ったら思いっきりめっちゃいたね。幼稚園、そう、なんか友達がいっぱいやってた、みんな、うん、だから来年はポリスやりたいです。あ、超変わったんだけど、ね、なんかハロウィンになっちゃった、ね、なんか手作りの橋に乗ってたら片足落ちて穴開いてた。手作りの橋、え、どういうこと。だから橋、手作りなんか作った橋。大丈夫でした。でも取らない方がいいよ、全然困りますね。鼻から年越しそばが出たこと。私一回さ、鼻からなんか出してみたい。なんか出してみたくない？いろんな人の聞いて。嫌だよ。マジで痛いよ、絶対痛いよね。痛いよ。どうなるんだろうね。その時の感情を教えてほしい。鼻からそばばーん。はい、次行きましょう。25日に読売行ったんだけど、イルミやばかったし、遠すぎて帰り死んだ。私見ました、イルミネーション、読売ランドの。読売はだってめっちゃ綺麗だったもん。めっちゃ綺麗だった。私は10月、11月 ?11 月の。まあ、いつだかに行ったんですけど、めっちゃ綺麗だった。でもさ、あれ結構広かったじゃん、そのイルミネーションとか、うんうん、あそこは絶対人いっぱいたまるなって思いました、うん、カップル多そうだね、あそこも、そしてバトンを渡されたの映画見に行ってめっちゃ泣きました。いいなー、見たいんだよね。誰だっけ、誰か出てる、あの広瀬、違う待って、ね、長野めいちゃんが出てるやつですよ、ね、そうだっけ、長野めいちゃんだっけ。めっちゃ見たいと思って、そう、なんか友達が見に行ってて、その友達あんまり泣かない感じなんですけど、うん、あ、そうになったみたいな。あ、うん、なんか最近行ってないよね、英語行ってないよね。あ、そう、フルーツバスケット、ちょっと待って、フルーツバスケットをずっと見に行こうって言って、私ストーリーにまで載せたんですよ、2月18日っていう楽しみって。まさかの山梨にのないんですよ。そう、山梨のイオンの東方シネマやらないんですよ、まさかの。山梨飛ばされてたね。東京行くしかないね。はい、留守番してて寂しくなって泣きながらママの会社まで歩いて行ったこと。え、かわいい。どうやって行ったのかな、歩いて行ける距離なの。あ、そういうことじゃない。すごいね、私その勇気はないよね。ないね、寂しいって。あ、でも一人だと寂しいのかもね、うん、まあ私たち年子なんで、ルイカ一人です。あ、ルイカ一人だったらね、うん、でもビビりだから出れないじゃん。出れないのか。外まず出れないと思う。多分家で電話で、鬼電。絶対そうだよね、するわ。待って、12月25日に好きな人に告白しました。もっと仲良くなったら OK してくれるらしいので、もう一回告白します。
なんか可愛い告白ってかいいなもん。その上に彼氏と別れたピースってあるんだけど。なんか複雑複雑複雑。彼女と初めてキスをした。それ男の子が書いてるって。可愛い。ねえでも少女漫画の世界に行ってしまう。いいですね。てか彼氏が書くのがいいね。うん、確かに。気になってる人に急に可愛いって言ってもらったこと。やばい、これさ、あのそっち系の話しかないね。なんで？まあでもやっぱそういうあれなの、クリスマスは。おっ、待って、冬っていいよね。え、じゃあ私も今から来るから。知らない。早い。早いと思うけど。諦めな。早い。え、どうする？気になってる人に急に。今日可愛いって言われた。強った。急に強いよな。飛ばされるかと思ったわ。羨ましい。やばいね。それは思い出だわ。彼氏とデートした。夏耳絶対彼氏いるよね。あ、いた。痛かった。私彼氏いないです。いないです。あの私の彼氏は今富士山から降りて私を見つけ出して、あの回ってるんですよ。ずっと言ってるよねこれ。なんで富士山から降りてるの。え、友達が言ってきたから。急に。まあまあ白馬の王子様が来るのも私たちは待ってる。そう、私は富士山から降りてくる。深海から出てきてほしいですね。びしょびしょ出てこいってこと。違う。結局イケメンは見つかりませんでした。だってどういうことどういうこと。イケメン探しをしてたのかな。あ、してたのかな。でもさ、隠れてるさ、イケメンとかってさいるじゃん。いいよね、やっぱそういうのをさ掘り出していかないと。いるかよ。まあでも顔が全てじゃないですか。そうですよ。でもまあ見る分にはさ。ごめんなさい、こんなこと言っちゃった。気持ち悪い、はい、せーの。好きな人と毎日遊んでたってね。なんでこういうのしかないの。え、毎日って何。エブリデイ。何毎日会えるの。なんかさ、あのさ、うん、隣にさ、あのさ、めっちゃいい人引っ越してきてほしくない。隣の家に、うん、うん、隣の家の人に失礼じゃない。ちょっと違う、よくあるじゃん、隣に引っ越してさ、まあまあまあ、こんにちはってさ、超イケメンみたいな、超イケメンだからそれアニメだね。なかった、ごめんなさい。次。もう間に合わないかもってサンタに言われてたけど、25日の朝欲しかったやつがあった。幸せ幸せ、サンタさん絶対幸せ。え、今年来た来たっけ、今年。今年まあ、どうぞか、どうぞね。次行きます。推しのライブに行きますって。へー、いいな。なんかライブって行ってみたいよね。行ってみたい。行ったことないんですよ、ライブ会場とか。ないないない。だからあの動画とか見るけどさ、なんかさ、ガチガチの推しとかがないんだよね。そう、ないから。だけどなんかトワイスさんとか K-POP めっちゃ好きなんですけど、うん、ガチガチの推しじゃないんですよ。なんか見てるみたいな、うん、なんか一個ガチになってあのライブ行きたいよね。なんかさ、ああいうみんながよくやってるさ、こういうトレカカードトレカ CD についてくるやつとかやってみたい、うん、もしやるんだったらラッドウェンプさんも。あ、行きたいんだ。ライブ行きたいんですよね。なんかもうこうやってやりたいね。ね、もうさ、みんなと一緒にね、やりたい。楽しそう。楽しんできてください。え、部活へ行く時間間違えてコンクール出られなかった。マジ？なえるやつっていうか、めちゃくちゃ怒られない。結構やばくない。まあ、爆笑ついてるけど。爆笑ついてる。爆笑ついてる。出られなかったでしょ。もうさ、それさ、焦りまくるよね、多分。うん。でも後からネタになるやつ。ネタね、なるよね。でもな、そういう時ってやばいよね。その時ってどういう焦りになるんだろうね。もし自分がさ、めっちゃずっと練習してきて、楽しみじゃん、うん、もうなんかすごい気持ちよくできるようになって、うん、いや、なえるな。なえるよね。もう一回やってくださいってなる。お願いしますってなるじゃないですか。まあ爆笑ついてるんで、あの、まあ、今は楽しんでなければ、うん、大丈夫です。よかったです。次。次。猫の奈良が臭すぎた。待って、これ急にぶっ込むやん。プーシャン。実はプーシャンもちょっとだけお話するんですけど、めっちゃくちゃ臭い臭いってあの、違う、音が鳴らないの、あの子は、うん、音が鳴らないで、なんか、え、変な匂いすると思ったら一気に来るの。くっそーみたいな。なんか、プーとか、マルな、あの、ケツを顔に向けて寝てくるんですよ。だから、本当に常にこの辺にケツがあったり、この辺にあったり、この辺にあったり、なんかね、可愛いよね。可愛いんだけど、マルの鳴らはね、まだね、嗅いだことない。嗅いだことないね。次。冬休み1日目で骨折。やば。年越しも骨折じゃん。今年なのか分かんないけど。ね、骨折って絶対痛いよね。でもさ、骨折したことないじゃん。うん。どのぐらいの痛みなんだろう。わかんないね。私まず大きな怪我したことないんで。マジ寝れないんですよ、うん。私ここ手術したぐらい。私は、あの、打撲とか、捻挫とか、地味にうざいやつやります。めっちゃ痛いのやったことないね。そう、骨折ない。だから、大事にしてください。
大事に。毎年山梨泊まり行くんですけど、みなみちゃんいないかなって思いながら過ごすのが楽しい。毎年来るんだ山梨に。山ばっかですよね。寒いですよね。うわ寒いです。うんこってきてんだけど。うんこだ、うんこだ、来ました。健康で何よりです。何よりです。リア充を見た見た。私と一緒ですね。一緒ですね。もうどこに行ってもリア充。食べ過ぎて豚発生。いや豚発生わかりますよ。冬ってやばいですよね。私もさっきから言ってたよね。さっきから言ってた。お菓子も食べ過ぎたとか、肉がやばいとか言っても顔まんまらなんですよ。本当にやばい。だってお餅とかも今から出てくるんだよ。うわやばやばいよ。私はあんまりお餅食べない。あ、好きじゃないんだよね。私大好き。いいね、やばい。マジ醤油と一人でさ、その一袋そんな食べない。それは言い過ぎ。マジで気づいたらなくなってる。1日に4個は余裕で食べれる。うん、やめられない。また来ましたよ冬が。もうやだ。元カレの4股が発覚した。発覚。え、逆によくそんなできますよね。ええみたいな。もうえ、ね、乗り込もうか私たち。じゃあ行きますよ。もう一発ぶん殴りに。あの金属バット持ってく。いややばいよ。ダメだよ。ダメだよね。もうさ、なんか悲しいというよりか笑えてきちゃうよね。え、怖くない？怖いけど、もうなんか呆れちゃう。そんなことしてた。なんかえってなるよね。なんでなんかさ、もうその女の子たちですと仲良くできちゃうよね。できちゃうね。もうできちゃう、ね、この4人でパーティーしましょう、うん、みんな仲良くして。うん、ミミとネーネはクリスマス彼氏と過ごしたことある？ないです。あの毎年クリぼっちです。まあ家族はいるけど。そう、家族はいるんですけど、あの相手はいないです。で、今年初めてあのイブとかに友達と過ごしましたね。わかるわかる。いつもいとことか。そうそうそう、いとことか家族とか。そう、パパたちの知り合い、あ、うん、パパの知り合いの子たちとかが多くて、友達と過ごしたことなかった、ね、イブで、うん、楽しかった。次行きましょう。あ、じゃああと1個ずつ行きます、うん、え、昨日インドネシアでみなみちゃんかと思って話しかけたらマサイ族だった。え、どういうことだったの？え、これはですけど、びっくりしたな。私ってインドネシアにいそうな顔してる？絶対ないって。でも綺麗な顔してる、うん、ちょっと多分ネタなんだろうけど、あの、うん、よく考えましたね。はいはい、課題に切れる。はいはい、出ました。出ましたね。出ました。課題に切れる。まあ課題はね、学生の敵です。冬休みさ、課題そんななくない？え、あるっちゃあるね。その期間の割にはめっちゃある。中学はあるんだっけ？小学校はない。マジでなかった。あの、いいとこによく羨ましがられてたよね。うん、そうそうそう、ね、私たちのとこなくて羨ましがられてた。はい、じゃあ課題みんなで頑張りましょう。というわけで、はい、終了でございます。なんか他にもたくさん面白そうなのありそうなんですけど、うん、まあ、あの、とにかくイルミネーションと彼氏の話が多かった。みんななんか、あの、今度恋バナみたいなさ、聞きたいよね。いいね、聞きたい。私たちは何もない。そう、何もないから、とりあえず聞くだけ。聞いて感想言うだけの動画いいよね。なんかその何々エピソードやってほしいとかあったら、ぜひ書いてください。たくさん、ストーリーのあれ、エピソード書いてくれてありがとうございました。みんな彼氏と彼女とお幸せに。お幸せに。いない方は私たちで仲良くなりましょう。イエーイ。せーの、最後まで見てくれてありがとうございました。